迷えるスピリットとの対話。スピリチュアルカウンセリングによる精神病治療の30年。カール・オーガスト・ウィックランド著。近藤和夫役。第2章。潜在意識説と自己暗示説を否定するケース。第1章。症例実験が物語る真実。死者を相手とする研究をあぐむことなく30年余りも続けてきて、私はその間に驚くべき事実を数多く目の当たりにしているので、証明しようと思えばいつでもできる明々白々たる事実を他の思想分野の人たちはよくぞこれまで無視してこれたものだと思うのである。こうした症例実験には詐術は断じてありえない。霊媒である私の妻は一言も知らないはずの外国語をいくつでも喋るし、妻の口から聞いた試しのない表現が出るし、その上、表入れの身元は再三再四確認され、数えきれないほどの確証が得られている。1回の症例実験で21人のスピリットと語り合ったことがある。その大半は地上時代に私の知人ないし親戚だったことを立証するに十分な証拠を与えてくれた。その時は妻の口から全部で6カ国語を聞かれたが、通常の妻はスウェーデン語と英語しか喋れない。またある時はシカゴから連れてこられた A 夫人一人に13人のスピリットが憑依していて、それを一人一人妻に乗り移らせたが、そのうちの7人までは A 夫人の母親の HW 夫人によって地上時代の親戚か友人であることが確認されている。そのうちの一人は HW 夫人が属していたメソジスト教会の牧師で、9年前に交通事故で他界していながら、その日までその事実に気づいていなかった。もう一人は義理の姉、その他に永年家族ぐるみで付き合っていた3人の年配の女性、近所の少年一人、それに患者の義理の母親がいたが、そのいずれも妻は一面識もなかった。HW 夫人はその一人一人と長々と語り合い、聞き出した事柄の中から数えきれないほどの事実を確認し、その事実をもとにそのスピリットが現在はもう肉体を捨てて霊的存在となっていること、しかも夫人の娘の体に憑依している事実を悟らせてあげた。娘さんは今では心身ともにすっかり健在で、社交に音楽の仕事に、そして家庭生活に活発な毎日を送っておられる。もう一つのケースは精神異常がそっくり患者から霊媒へと移転し、潜在意識説や二重人格説は霊媒に関する限りその説明にはならないことを明確に立証している。ある夏の日の夕方、我々夫婦は教養と人格を兼ね備えた著名な夫人の家に呼ばれた。この夫人はかつては第一級の音楽家で、そうした地位にあるがゆえに要求される様々な人間関係に耐えきれず、ついにノイローゼになってしまった。それが次第に講じて手がつけられなくなり、狂乱状態が6週間も続き、医師も手の施しようがなく、看護婦が日々つきっきりの監視をしなければならなくなってしまった。訪ねてみると、その夫人はベッドに座り、一人ぽっちにされた子供みたいに泣いているかと思うと、次の瞬間には恐怖におののいたように、マチーラ、マチーラと叫んだりしている。そうかと思うと今度は、誰かと格闘し揉み合っているような動作をしながら、英語とスペイン語でわけのわからない乱暴なことをわめき散らしている。妻はスペイン語は全く知らない。妻は夫人を霊的に診察して、これは間違いなく憑依現象であると述べた。そしてそれが事実であることが思いがけない形で立証された。ベッドの脇に立っていた妻が部屋を出ようとした瞬間に意識を失ってその場に倒れた。居合わせた者がその体を長椅子に横たえた。私はそれからほぼ2時間にわたって患者から離れた3人のスピリットと代わる代わる語り合った。3人はメアリーという若い女性とその求婚者のアメリカ人、そして恋敵のメキシコ人、マチーラだった。男性の2人とも強烈にメアリーを愛している。したがって互いの憎しみも強烈だった。そして嫉妬に狂った一人が女性を殺してしまい、さらにライバルの男性とも命がけの喧嘩となって、ついに2人とも死んでしまった。
が3人とも自分の死には気づいていない。哀れにもメアリーは泣きながらこう言うのだった。この分だと2人は殺し合うことになると思ったけど、今もここで決闘を続けてるわ。愛と憎しみと嫉妬による悲劇は肉体の死とともに終わってはいなかったのである。3人は無意識のうちに患者の霊的磁場、すなわちオーラに引きつけられ、そのオーラの中で相変わらず激しく争い続けていたのである。そこには患者が神経的に参って抵抗力が極度に低下していたという誘因があり、次々と憑依したその結果が医師や看護婦には解決のつかないいわゆる発狂状態となって現れていたのだ。3人に肉体を失っている事実を特進させるのに散々手こずらされたが、どうにか理解してくれて我々マーシーバンドの手に委ねられた。その間に患者はすでに起き上がっていて、驚く看護婦を相手にまともな対話を交わしながら部屋中を静かに歩き回っていた。やがて今夜はよく眠れそうだわと言い、ベッドに戻るといつもの睡眠薬を使わなくてもすぐに寝入り、一晩中ぐっすりと寝た。そして翌日には看護婦に付き添われて私の家を訪れた。私は看護婦には帰っていただき、服薬を禁じ、電気治療を施した後で他の患者と一緒に食事をとっていただき、夜の社交的な催しにも出席していただいた。その翌日の症例実験で、さらにもう一人がこの婦人から除霊された。サンフランシスコの大地震で死んだ少女であるが、暗がりの中で道がわからなくなったと言って泣いてばかりいた。この子も私がいろいろと語り聞かせてなだめてやり、その後マーシーバンドによって介護されることになったことは言うまでもない。それまでは婦人のオーラの中に閉じ込められていたために、マーシーバンド側も手が施せなかったのである。婦人はその後数ヶ月にわたって私の診療所で加療と休養を続け、すっかり元気を回復して退院し、完全に元の生活に戻られた。